今日オーストリア共和国から栄誉金賞、大変大きな賞を授与された茅沼さん、そして奥様からここらお祝いを申し上げます。おめでとうございます。そして聞くところにもさ、これはなかなか我々のこの職に携わる人間が取ることができない賞だというふうにこう俺聞いております。でこれは長年茅沼さんが情熱的な活動というか思って、オーストリアの食文化を日本に伝達したということが認められたことはもちろんございますけれども、この食文化に対して大変こう造形の深い意識の高い、やっぱオーストラリア共和国、オーストリア共和国だからこそというふうに思いますし、それを本国に茅沼さんの活動を本当に伝えてくださって、この受賞に導いてくださった大使閣下に心から御礼を申し上げます。これは茅沼さん自身というよりも我々日本人の同業として非常に大きな理由であるというお伝えでございます。これを機にいたしまして、さらに茅沼さんが我々の業界、そしてまた若い業界人の指導に当たられて、この発展に寄与していただくことを心から感謝申し上げます。それでは大使閣下並びに、オーストリア大使館の皆様、そして今日お集まりの皆様の検証と、そして茅沼さんがさらに、オーストリアの文化というものを日本に広げて、もっともっと普及されることに対して力を尽くされますことを祈願いたしまして乾杯をしたいと思います。それではご紹介。それでは日本流でございますけれども、おめでたい席でございますので、おめでとうございますということでご紹介いただきたいと思います。よろしいでしょうか。おめでとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。よかったね。